僕の動画を何回か見たことある人だったら、もしかしたらご存知かもしれないんですけども、僕はまあ普段こう怪談を語ったりとかもしますけど、大体はこうウェブサイトを作る仕事をしてるんですね。で、まあ、いわゆるこう、なんですかね、デザイナーとかプログラマーとか呼ばれる人たちっていうのが結構周りに多いんですけども、まあ、その中の一人、プログラマーをやっている箕輪さんという、知り合いの方から、まあ、聞かされた話というのをちょっと今日は話そうかなと思います。で、その箕輪さんっていう方、まあ、以前僕と一緒にお酒を飲んだ時に、普段こうあんまり喋らない人なんですけど、まあ、その時はなぜかこう、いや、実は僕、怖い体験あるんですよ。っていうふうに結構真面目な感じで、話が返ってきたんで、まあ、ぜひ話してくださいって言って聞いたんですけど、まあ、その箕輪さんっていう方はプログラマーをやってるんですが、いわゆるこう同じ会社にずっとこう勤務しているタイプのプログラマーではなくて、こう派遣されていろんな会社に行く、プログラマーなんですね。なんで、まあ、本当にいろんな会社見てきたんですね。ちっちゃい会社も見てきたし、すごい大企業の、まあ、プロジェクトのメンバーの一員として、働いたりとか。で、それも本当にもう数ヶ月で、会社が変わったりとか。まあ、長くても1年とか。それぐらいでポンポンポンってこう会社を変わっていっては、あちこちでシステムの開発とかを、行ってきたらしいんですけども。まあ、いろんな会社を見てきたんですね。で、ある会社で、怖い体験をしたらしいんです。その会社のオフィスで。で、その会社っていうのは、まあ、場所を言ってしまうと、東京の新橋というところに、ある会社なんですけども、まあ、新橋って、東京の近郊とか東京都内に住んでる方だったら、まあ、結構知ってる方はほとんどかなと思うんですけども、いわゆるこう、オフィス街って言われる、まあ、会社がいっぱい入ってる、もう本当に大きなビルとか立ち並んでるような、そういう街なんですけど、その箕輪さんが働いていた会社っていうのは、その新橋の中でもこういわゆる小さいビルっていうんですかね、雑居ビルっていうんですかね、まあ、そういうところに、入っている、まあ、ウェブサービスを展開している会社だったらしいんです。で、本当にそのビルっていうのもすごく古くて、年季が入ってるっていうんですかね、もう取り壊してもう一回作り直してもいいんじゃないかってぐらい結構古いビルだったらしいんですけど、まあ、そこのビルの、会社で、にそこに、まあ、派遣で行って、で、最初まあ、だいたいね、どこの会社に行くときにも、うまくやっていけるかな、どんな仕事なのかなっていろいろ悩むんですけど、まあ、行ってみれば、そこの会社は結構いい人たちに恵まれて、まあ、楽しそうだなと、これはやりがいがありそうだなっていうふうに、結構こう、入ったばっかの時は、意気込んだんですね。それでまあいい感じで馴染めて、仕事も始まって、1週間、2週間くらい経った時ですかね。不思議なことが起こり始めたらしいんです。で、まあ、例えば、まあ仕事としてこうね、デスクのところで自分でこう PC を前にして、プログラマをこう書いてるんです。したらなんか後ろからトントンってきたんですね。あれ、誰か同僚産んでんのかなと思って、箕輪さんはこうふっと振り返った。でも誰もいないです。ちなみに後ろ壁です。普通の壁で、隣にこう、まあ2、3人かそれぐらい、まあ社員の人が並んでて座ってるんですね。なんでその人たちがたまにこうここの後ろを通ることっていうのはあるんですけど、でも今トントンってきてすぐ振り返ったのに、その気配すらなかったんですね。で、隣をこう見ていると、みんなこう黙々とプログラムを書いてる、まあ、あるいは席にそもそもいないかっていう感じだったらしいんです。で、あれ、まあ、どれかがぶつかったかなんかしたのかなってその時は思って、忘れたそうです。それが大体働き始めてから2週目とか3週目ぐらいだったらしいんですけど、また来る日、休憩室で、まあ、タバコを吸ってたんですね。したら、声が聞こえたんですね。
水間さんっていう声で、はいって思わずこう後で見渡したんですけど、でも誰もいない、休憩室には誰もいない。でも休憩室もそっとすって出ていけばこうオフィスなんで、まあ、そこのいる人がなんか僕のこと呼んだのかなっていうふうに水間さんは思ったんですね。でもそっちの方にふって顔出してみても誰も呼んだ気配はない。みんな黙々と作業してる。あれ、でも今確かに水間さんって呼ばれたな、空耳かなってまだその時は思ったんです。また明くる日、今度はまあそこの会社、まあ、ビルの上の方の階に入ってるんですけど、こうエレベーターがね、あのビルが古いもんだからエレベーターもすごく古くてボロボロなんです。なんでこう上がり下がりも遅いし、なんか、うん、あんまり使いたくないような感じだったのエレベーターだったらしいので、結構社員の人とか、はみんなこうエレベーターではなくて脇にある階段をダーって降りていって1階まで行く、まあ、あるいは1階から登る時も階段を使うっていうことが結構多かったらしいんですね。そうなんで、まあ箕輪さんもその階段方を使って、行き来することが結構あったんです。でまあ仕事を終わってその階段の方から降りていこうとした時に、タタタタタってこう軽く小走りぐらいで階段を降りてる時に後ろからトンってされたんですね。でゴーってなってこうつんのめってダタンってなった、まあ、危うく転ばずに済んだ。で誰だよって思ってこう振り返った。でも誰もいないんですね。でも踊り場とかに特に身を隠せるところってないです。しかももし隠すとしてもこうドンってやった後にこうダダダダって上がってってバーってこう隠れないと隠れられないですね。でもそんなことしたら足音すごいじゃないですか、キュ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 ッダダダダって。でもその足音も一切しなかったんです。ただただ片方の手のひらでドンって背中だけ押された。でも誰もいなかった、まあ、そんなことが起こったらしいんですね。でもそれもなんだかんだこううんって思いながらも、でも気のせいだろうなというふうに、流したんですね。まあそんなことが何回か起こって、またある時、今度は仕事してる時になんだか左の手首痛いんですね。これなんか痛いなって、腱鞘炎かなって前にもなったしな、なこんな感じだったもんな、気をつけないでなって言ってこう手首をくるくる回しながら見たんです。したら手首にこう指でガッて握ったようなあざがあるんですね。でおっと思って思わずこうもう一回見た。でも明らかにこれ人の指がこう絡んだような感じのあざがついてる。うわなんだろうなこれ、あれでも僕がこう握ったのかなって言った時にあることに気づいたんですね。もし自分がこの左手首っていうのを右手でこうギュッて握ったとしたらこういう風にまあねつくじゃないですか、あざが。でもそうじゃないんです、これ逆側にこう逆から握られたようなあざがついてるんですね。あれこれおかしいなってその時ついに認めざるを得なかったですね。もう何回も重なってるんでこういうことが何回か起こってる。あれこれもうどう考えても気のせいじゃこれ無理だなっていうふうに箕輪さんはついに思った。でもかといってまだ入って1ヶ月も経ってないくらいなのにこう周りの人にねこう仕事のことで聞くならいいんですけどなんだか不思議なことが起こったなんて相談できないんで、彼は結局相談できずじまいで、ただただなんか不思議なことが起こるな、変なことが起こるな、どうやらこれはやばそうだなっていうのを悶々とこう悩んでたんですね。まあでもやっぱりそういうことが何回か起こって、彼はもうついに開き直ったんですね。まあ相談もしづらいことだし、でもかといってまあ仕事を辞めたりとかっていうのも自分のこう一生懸命やってるのに途中で辞めるのもちょっと気に食わないと。まさかなんか心霊現象的なことが起こって仕事を辞めましたなんて言えたもんでもないから、箕輪さんはそこでもう思いっきり開き直ろうとしたんですね。どう開き直るか、不思議な現象が起こります。もう全部気のせいだと
これはもう全部気のせいです、そんなこと起こってません、もう全部無視することにしたんですね。こんなことは起こってません、勘違い、錯覚、そういう類だろうと、もう彼は全部言い聞かせることにしたんです。まあそう言い聞かせたとしても結局怒ってることは事実としてあるんで、ただ彼はそれに対していちいち反応してもらったんですね。こう肩叩かれたりしても振り向かないで、何かあっても、たじろかない、もうとにかく全部、無視無視無視と、もう無視を決め込むっていうふうにしたんです。でそこまで僕は話を聞いて、箕輪さんに、あ、じゃあそこからは特に何かこうエスカレートしたりとかってなかったんですか。いや、まあ特になくて、不思議な現象が何回かまあ起こって、ずっとこうコンスタントに起こり続けてはいたんだけどねって言ったんです。そこで僕はこう聞いたんですね。その仕事を結局最後までその会社にいられたんですか。したら箕輪さんは、いや、途中で我慢できなくて辞めたんだ。まあ一応ね、そこの会社の人には相談できなかったんだけど、まあ派遣会社の僕の担当してくれてる人にね、一応話はしてみたんだけどね。まあなんというか苦笑いだったから、もうこういう話はしないっていうつもりでいるんだけど。って言ったんです。まあ不思議なことが起こっても開き直って無視しちゃおうっていうような人なのに、辞めるってなったって聞いたんで、僕はちょっと気になったんですね。おやと思って。なんか辞めるきっかけになるようなこと起こったんですかって聞いた。したらちょっと重く口を開いたんです。いやね、実は、まあ、いろんなことが起こった。もう手首にあざができるとか、なんか謎の湿疹がね、できるとか、こう背中を押されるもそうですし、声が聞こえる、肩叩かれる。まあ、何でもないところで急に何かに引っかかったように転んでしまう。会社帰って次の日来ると、机のものに上に置いてあった、まあ、なんですかね、こう、小道具入れたりとかする、カゴみたいなやつが全部ひっくり返ってるとか。まあ、そんな、ことが何回も起こったらしいんですけど、ある日、会社のトイレに入ったんです。そこのトイレっていうのは、男子トイレの方だけは、こう、窓があったんですね。それもこう、便座があって、その、後ろ、ここに窓があった。でもこの窓っていうのは、まあ、いわゆるこう、前にこうやって横開きっていうんですかね、こういうふうにオープンするタイプの窓ではなくて、こうちょっとずらして、こう奥にグッとこうやると、隙間ができる程度に開くという、そういう窓だったらしいんですけど、まあ、ある晩、まあ、プログラムバーって書いてて、疲れたなーって言いながら、ちょっとトイレ行こうって言って、箕輪さんがトイレにガチャって入って、座ろうとした時に視線に気づいたんですね。で、おや?と思ってこう前を見たら、そのグッと押して開くタイプのちょっと隙間ができるその窓の隙間のところ、人がこっち見てるんです。で、結構近くからこう見てる感じだったんで、目しか見えなかったんですね。目とこう鼻と、あとちょっと眉毛と、あと髪の毛がちょっとこうかかってる感じ。で、口は見えない。こっから上、こっから下みたいな。それが窓のところにこうじーっと見てるんですね。で、うおって思わずフリーズした。すると、その人、しかも直感的に女の人だなと思ったらしいんですね。その女の人、スーってそのまましゃがむようにこう、下に消えてったんですね。で、うお、びっくりしたー。たまたまなんか、外歩いたりとかして、覗いちゃったのかなっていうふうに、彼はこうバクバクする心臓を抑えながら、そんな風に思ったんですね。しかも今直感的に女の人だって分かったって言いましたけど、さらに言うと、その目は笑っていたらしいんです。目だけでもう分かるくらい笑ってるなっていう感じがしたらしいんですね。笑ったまま下がっていったんですよ、こうやってずーっと。で、うわーって思っていて、まあ、でも、ちょっと気になったんでこう後ろチラチラ見たんですけど、まあ特にそこから何もなくて、まあそこで用を足してガチャって外出たんです。でもう仕事も終わっ
ね、終わる感じだったんで、こうバーって片付けて、でお疲れ様ですって出てった。そこでようやく気づいたらしいんですね。あれ、あれおかしいぞ。窓がちょっと開いて、その隙間のところから目が見えてて、その目が女の人目だなと、笑ってるな。でもそんなはずないんですね。その窓の外、何にもないです。なぜならそこビルの5階で、しかもその雑居ビルって特にベランダだったりとか、こう柵みたいなのがついてるの全くなくて、そこの特にトイレの窓のところ、小窓のところは一切そういうのがない。スルッとこうまっすぐのところにこう窓があるだけ。それが通りの側を向いてる。その窓のところに人が見てるなんてありえないんですね。で、それにトイレ出て、会社から出て、その時に初めて気づいたんですね。で、皆さんはうわーってゾーッとしてしまって、結局もう怖くなってしまって、翌日は、彼は基本的にすごく真面目な人なんですけど、初めてこう、仮病を使って休んだらしいんですね。体調が優れない。で、 でもこれ1日休んだからといっていつまでも続けるわけにはいかないなと。でももうどうも怖くなってしまって、あの会社にまた行かなきゃいけないのかと思うと、もう鳥肌が出ちゃう。あ、もうこれダメだなと彼は思って、その派遣の担当の人に相談をして、そこの会社に、通うのは、やめたらしいです。まあそんな経験がだという話でした。まあ時々そういうなんですかね、まあオフィスとかで不思議なことが起こったりとか、怖いことが起こったりとかっていうのも話は聞くんですけど、まあなかなかこう強烈な、まあ彼という人柄もあって、あんまりそういう冗談めかして言うタイプじゃないので、結構真面目にこの話をしてくれて、ちょっと僕も聞いててゾッとしたんですけど、まあそんな箕輪さんの体験談でした。